いいですか。じゃあすみません、お願いします。あ、いた。意外とブラつくんで。いや大丈夫です。わかりました。はい。
13。海外まだ海外で。安田入る安田。連打したっぽいな。連打したっぽい。レーサーもうちょい走って。そうですね。僕らも湿ってやりたてほやほやの湿ったやつだ。いやもうアップだよもう。バレちゃった。チャンス。
今17。あと12。20になったぜ。あ、でもロスタイムがあるんで。おじさん20。あと8。8。
いいよ。そこ。大丈夫ですか。ずっと試合中も来た。変わりつつある。もっと速いボールじゃないとシュートは。速いボール。ラスト。